どうもシズノです。シーです。ま、もとき。外に出たなら運動だ。ということで久々の運動でございます。はい。これあのいつも混ざっていいのか分かんないんだよ。分かんないよ。全員でやるとそれもそれで変かなみたいな。ちょっとやってみるか。ちょっとやってみようか。せーの。外に出たなら運動だ。やめよう。やめよう。違う。あとやり慣れてないのよ俺ら。ちょっと変な動きになってるね。さあ本日はということで、はい、今日は久々のお外の撮影です。はい、自粛が明けてこうやって遊べるということで、はい、そうだね、今日は特に何も書いてないもんね。そう、まあ、いきなりちょっと高負荷な運動するのは怖いんで、はい、もうシンプルな運動を今日はやりたいと思います。そうなんでしょう。今日はみんなで 50m 走やりたいと思います。うわ、きついや。高負荷じゃない。負荷あるね。負荷あるよ。まさかサバイバルしに来た。自由のパンツだ。ただの 50m 走じゃない。前回が朝袋で 50m 走ったんです。やったね。普通にやったらなんとなく分かるじゃん、誰が勝つか。まあ、大体ね。今日はちょっとみんなが平等に戦えるかもしれない 50m 走を今日考えてきました。おお。絶対そんなことある。ちょっと持ってみます。ラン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 これ流行ったもん、ね、流行った。車輪が光るやつとかもあった。そうこのキックボードで今日は 50m 走しようと思います。うわなるほどね。あ、確かに平等かも。キックボードって全力で動くことないじゃん。ないトップスピードどんなもんなんだろうね。20キロぐらいかな。原付ぐらいじゃん。そんなぐらい出そうじゃない。でもなんか本気でうわーやった時、はい、これが今日使うキックボードですね。うん、なんか U フェス仕様なんだ。いいやつ。行くぞ。顔なんだ。これ楽しいな。これさ、覚えてっかな。キックボードあるある。ここのゴムキャップ外すと、ミーンピヨヨヨヨンって。ここ外して遊んでた。もう、うわ懐かしい。なんかサイズ感あってんの。バカにしてんの。バカしてんの。スピード出せる。体感よくこれ。安定感やばない。安定感はすごいけど速度がキモい。はい。いい感じ？めっちゃいい感じ。面白いね。似合ってた。似合ってたかわかんないけど。いや早いようでそんな早くない。疲れるねこれね。いやもう終わり。はい、それで。毎週火曜。あ、これ何やる？毎週火曜なんだよ。テイクス行こう。あ、テイクス。あ、これなんかメイキングだな。じゃあ本番いきます。本番よーい。今じゃないでしょ。はい、ここはある。はい。お前メイクさん。カメラオッケー。オッケーです。はい。こっち準備よろしければ入ります。バミリ取れてる。バミリ取れてます？はい。ちょっと付け直して。すみません、すみません。細けえな。よいしょ、本番お願いします。本番。よし。白いキャット朝9時放送。はい、カット。朝9時だ。あの医者の物語。朝9時だ。あと いつやってんのか気になる。あ、そっか、一応曜日忘れた。ごめん、もういいです。もういいわ。400やつ。コースだけさ、50m 測って作ろうよ。そうだね。メジャーないんで、うん、デジタル定規でいきます。すげえな。だいたい 50m ってのはここの位置ですか。はい、結構遠いんだよ。じゃあこっちをスタートにします。はい、順番決めていきましょう。じゃあもう勝った人から1で。じゃあナホ1番、元木2番、俺が3番、4番。はい、じゃあこれちょっと10秒は切りたい。あわよくばボルトも超えたい。それは無理だ。位置についてよーいスタート。Ah!
大丈夫か。止まれないねこれね。大丈夫か。大丈夫です。はい、走り切りました。はい、だいぶ早めに追い足し。いや、早かったんじゃない。うん、結構スピード出てた。ダフさ、走りで 50m 何秒。10秒切ったり。おお。発表します。はい、ダフのタイム11.39。 おお、走るのと変わんない。すごい、まあある意味すごいんじゃん。すごい、同じくらい。めちゃくちゃ速かった。めちゃくちゃ速かったよ。怖い、怖くない、怖くない、これ。あ、危ない。モトキのタイム 10.59。 うわあ、ギリギリ11秒切ったか。夢の10秒台出ました。すごい速いね。いやでもさ、相当頑張ったつもりだったんだけど10秒59なんだな。まだ初めてで10秒だから。そうだね、記録更新してほしいな、むしろ。みんなね、なんかちょっとだけアスリートっぽくなってきてる。だんだんあのコメントも何からは。確かに、真面目に取り組んでるから。それで、10分レディドン。帽子抜けた。うわないよ。危ねえマジで。わかるでしょ。ここまで来てから気づく、なんか。そう、あの一瞬過去いろいろ思い出した。そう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 。あ、どうしようってなるよね。走馬灯ってこれか。タイム発表します。お願いします。シュルクロードのタイム 9.90。 おー、危ねえ。はーい、10秒切った。10秒切った。9秒9。ただ早すぎた。あの対価がすごいよね。だって今の俺さ、うん、飛行機で例えたら今成田空港のターミナルぶち込んでるから今。いけますか。いやー、ラストマサイ君の挑戦です。よーい、あっ、どこどこどこ。え、どこ行くの、マサイ。大丈夫、どこ行くの。あ、避けた。大丈夫です。これ怖すぎる。やっぱ重けな。チキンレースじゃん、ただの。本当だ。これチキンレースなんや。これはマサイくん何秒ですか。はい、こちら13秒1。遅えな。一番遅えよ。いや、まあそうだよ。だって一人だけ60m ぐらい漕いでた。そうだね。まあキックボード下手くそかもしれない。これさ、微妙に走った線見えるじゃん。普通の線がこれなのよ。マサイのがこれですね。こいつニャグニャ。これよ。優勝シルクロードでございます。はい、いや、ちょっとびっくりした。まあ、なんか10秒切れたのが普通に嬉しいよ。 See you later。 海外のチャンネルがねえ。なかったんだけど。動画見てくれてありがとう。セガンベリ Twitter、インスタ登録よろしくね。他にもいろいろやってるので、たびに確認しておくように。チャンネル登録よろしく。せーの、アデュー。